こんにちは、山口圭さん、田中美香です。肉の油で滑って死にたい、それで死ねたら本望です。今日は久々に体内に油を注入していくよということで、チーズサルギョプサルチーズサムギョプサルパーティー、イエーイ。しかもチーズ油祭りじゃ。酒持ってこい。さ、最近ずっとサムギョプサル食べたくって仕方なくって、なんて言ったんだよね。最近はパラサイトも見たし、韓流ドラマも見てるし、NiziU もハマってるしね。忘れちゃった笑顔を持って、あーもう間違った。まあ本当はお酒飲みたいところなんですけど、ただいまの時刻朝の8時なので、さすがに今日の活動に支障が出るので酒は控えますけども、でもね、しかもね、朝やから、朝は何を食べてもせーのなかったことに。そう、ゼロカロリー、ゼロー。テレレレレテテテレレレレテレレテテレテテレレテテテテテテレゼロー。ということで早速作って食べていきたいと思います。あー、レッツゴー。脂身の多いちょっと外れの豚肉とレタスですね。ごま油と味噌とコチュジャンとごま油と砂糖を混ぜたやつです。で、えのきでしょ、もやしでしょ、キムチでしょ、チーズでしょ。で、炊き忘れたんで、ご飯レンチンのやつ。あー、頼もしみしー。うわ、臭っ。まずはこれだけでいい、もう十分。ナスコイ敷きます。ちょっとこれは牛じゃないんで、さすがにみんなに生肉箸で使ってたら心配されるので、みかんちゃん、生肉は食べる箸と一緒にしちゃダメだよってね、いつも注意してくれるんで。うわ、ほんでからもやしも、あーあ、あ、火事だ。あー、油を取らんと、どねもこねもだってからね。あ代償が伴う。私最近食べるもの全部油跳ねるものばっかり、てか油物ばっかり、油が好きなんよね。私本当にデブの口っていうか、なんかデブやんっていう食べ物が好きなんよ。まあ今でこそさ、デブってわけじゃないでしょう、でも素質はあると思うよ。ほんでやね、ここがこっからが普通のサムギョプサル、違うんだ。セーム。お、あー、マジんなよー。ちょ、つてよ、つてよ。チーン。茶が一番つてよ。チ、あ、早く食べたいんですけど。まったくもって、本当にもう時間がかかって仕方ない子やね。うわ、すごい、見る？どうしよう、どうする、もう行く、もう行く、もう行こうや。うわ、やばい。ごま油と塩につけまして、キムチ、もやしを、味噌のやつをのせて、あ、美味しそう。いただきます。めちゃめちゃ美味しい。チーズの味もね、しっかりしてめちゃめちゃ美味しい。お肉を2個入れて、チーズ
ーのおこげが、チーズ焦げてきちゃってる。お菓子みたい。あ、食べちゃった。で、私ね、結構 YouTube とかでサムギョプサルの動画がめちゃめちゃ好きでよく見るんですけど、それでね、韓国の方がやってたんですけど、あれー、なんか人生って一筋縄ではいかない。こんな感じでね、具材をつまむんですって。で、レタスをこうやって口に当てがうんですって。で、これを。食べやすい。これを。で、チーズを。お腹いっぱいだったらやめろよって思うかもしれないですけど、ていうかね、腹八分でやめるっていうことをまずしないね。満腹は絶対、満腹にならないと気すまんみたいな、なんならお腹痛くならんと気すまんみたいなとこあるもんね。腹八分でやめるなんて言語道断、いや百戦錬磨、一期一会、犬も歩けば棒に当たる、猿も木から落ちる、頭隠して尻隠さずですよ。なんなら今もう満腹やけど、私はまだ食べるよ。目の前に肉がある限り。まあせっかくサムギョプサルパーティーしとるってことで、サムギョプサルに関する質問みたいなのをインスタで募集したいと思います。なんでサムギョプサルって言うんですか？知らん。サムって誰なのかな？サム、はん、あれじゃ、多分あのサンリオのさ、ハン、サム、サムスンボーイみたいな。ハンサムボーイ。何やったっけあれ、待って、ずっと覚えられないんだけど。サムギョプサルと合う飲み物はレモンサワー。何ギョプサル？王貞治。サムギョプサルに関する質問ありますか？あー、おー、返された。大好きです。あ、サムギョプサルが。みかんちにとってサムギョプサルとは食べ物。受験生なのに勉強の集中力が続きません。どうしましょう。それはサムギョプサルについてなの？サムギョプサルに疑問感じたことがなかった。あー、それはちょっと良くないね。もうちょっといろんなことに多方面に興味を持った方がいいですよ。サムギョプサルとみかんちはどんな関係？セフレ。みかんちのサムギョプサルに対する愛はどんくらい？こんぐらい。こんなくらい。こんなくらい。アラビアンナー、アラ彼よ、この人よ、あなたと結婚します。アラジン、アラビアンナー、オープン。たいと思います。あとね、ちょっとお肉残ってるんで、これを焼いてから後から食べたいと思います。どうになるなの。あ、もうどうしてこんなことになっちゃうの。終わります。ありがとうございました。バイバーイ。